俺の方が冷たいよ。違うの？はいじゃん。ご飯食べるな。分かった？そんな帰られへんで。大きい分の山って書いてますあれはそこから降りて、はいどう目の前から飛ぶから。例えばマサのマジックで、うちのお父さんの方に行った時、ズボン履き替えたり。見たらいいやん、お家で。